毎月の電気代、冷蔵庫が意外な犯人かも。実はある設定を変えるだけで劇的に節約できるんです。冷蔵庫の設定温度、夏と同じ強のままにしていませんか？冬は外気が低いので弱に設定しても十分冷えるんです。冬に強設定だと必要以上に冷やしすぎて電気を無駄に消費している可能性大。弱にするだけで年間で数百円、数千円の節約につながることも。今日からできる冷蔵庫の節約術、ぜひ試してみてください。友達にも教えて、みんなで賢く電気代を抑えましょう。